皆さん、こんにちは。マーティンだ。脈は金だけです。子供にも身近な危険があるんです。キックバックで、走行中に怪我をさせてしまった。これ、治療費。怖いですね、交通トラブル。はい。車道に出てしまい、交通事故があった。これはね、全額謝罪できないです。はい。親子、親が運転するまで事故に遭い、子供に怪我を負わせた場合、これね、チャイルド法の未着用、これ、道路交通法違反、過失致死罪ですね。はい。交通トラブル、他にもあるんですがね、子供が自転車で、接触してた場合、これね、義務が必要です。警察への通報義務。これ、車道はまあ、罰則ありますし、右側通行、自転車禁止。これ、子供ですね。はい。いろいろありますけども。あとは、信号無視もそうですが、すべてにおいてライト、イヤホンの使用、自転車です。自転車も車です。数十万以上の罰金が課されるんです。はい、マナーは大事ですからね。はい。というわけで子供の交通トラブルのお話でした。バイバーイ。